皆様こんにちは、セリナです。今回は7月17日発売スックブラワリクイドリップを全色レビューしていきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私がパーソナルカラーを用いた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。スックからふんわりマット質感の新リキッドリップが登場ということで、全6色のパーソナルカラーレビューと唇にのせた時の仕上がり、全色比較、そして飲食後の色持ちを検証していきます。少しでもリップ選びの参考になれば嬉しいです。この度 YouTube メンバーシップを開始しました。メンバーシップ限定動画ではメイクの基本やなりたいイメージに近づけられるようなコスメの組み合わせ方など深掘りした内容をご紹介していきます。気になった方はぜひ詳細動画もチェックしていただけたら嬉しいです。皆様のご参加お待ちしております。スックブラワリクイドリップ、色彩の奥にほのかな艶をたたえながらしなやかに軽く唇を滑らかに包んで心地よく塗り広がる。柔らかくふわりとソフトブラウンに色づきながら気になる縦状などの大人の悩みはカモフラージュ。ロングヘア仕立てで色移りを気にすることなく唇を自由にもたらすリクイドリップ。それでは01から順にパーソナルカラーレビューと唇にのせた時の仕上がりをご紹介していきます。01、譲り灰色。カシミヤのようなぬくもりを添えるほのかに赤みを帯びたウォームベージュ。パーソナルカラーにおけるとイエベ秋におすすめ。ほんのりくすんだオレンジベージュ。黄身、くすみが得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーにおけるとミューティッドオータム、ウォームオータムにおすすめ。軽やかですがオイルのような厚みのある保湿感も両立してくれるしっとりしたスフレ質感です。唇に馴染んで透け感を残しながらも発色も両立してくれます。01、譲り灰色。唇の上にのせるとこんな感じです。唇の上にのせるとふんわりぼかしたようなブラー効果があるので、見た目のイメージよりも暗く沈みすぎず、適度なくすみ感でとてもおしゃれに仕上がります。きつい印象にならない柔らかいベージュリップで秋メイクに大活躍してくれそうです。塗ってから少し時間が経つと表面はパウダリーに仕上がるので、ベタつきや重さを感じさせず、とても快適なつけ心地です。引きで見るとこんな感じです。02、かすみ染め。ふわりと花咲く甘さを抑えたニュートラルピンク。パーソナルカラーにおけるとイエベ春、ブルベ夏におすすめ。明るいニュートラルピンク。イエローベース、ブルーベース問わず、明るさが得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーにおけると、ブライトスプリング、ブライトサマーにおすすめ。02、かすみ染め。唇の上にのせるとこんな感じです。全体的にくすみカラーが多く揃っている今回のリップですが、02は唇の上にのせるとくすみ感がなく、明るく華やかな印象のマット質感を楽しめます。ニュートラルな明るいピンクなので、いろいろなメイクに組み合わせやすそうです。引きで見るとこんな感じです。03、バラかすみ。モダンなセンシャルが宿る都会的なローズピンク。パーソナルカラーにおけるとブルベ夏におすすめ。くすみの強い青みピンク。青み、くすみが得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーにおけるとミューティッドサマー、クールサマーにおすすめ。03、バラかすみ。唇の上にのせるとこんな感じです。唇の上にのせるとかなり青みの強いパープルのニュアンスを強く感じる青みローズに発色します。くすみ感も強いので一気におしゃれな印象に仕上がります。引きで見るとこんな感じです。
04香り溺れ、シャレ感と気品をまとうかすかな青みを感じるモーブブラウン。パーソナルカラーに受けるとイエベ秋、ウルベ夏におすすめ。黄身にも青みにも寄りすぎないニュートラルなくすみブラウン。イエローベース、ブルーベース問わず、くすみが得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーに受けるとミューティッドオータム、ミューティッドサマーにおすすめ。04香り溺れ、唇の上にのせるとこんな感じです。深みがあってくすみの強いカラーとこのリップのふんわりしたブラウンマット質感の相性がとてもいいです。色味自体はニュートラル寄りなのでイエローベース、ブルーベース問わずくすみカラーを取り入れたい時におすすめです。切り見るとこんな感じです。05紅言葉、視線を引きつけてやまない色香を秘めたモードレッド。パーソナルカラーに受けるとイエベ春におすすめ。黄身ニュアンスの鮮やかなレッド。黄身、鮮やかさが得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーに受けるとビビットスプリング、ウォームスプリングにおすすめ。05紅言葉、唇の上にのせるとこんな感じです。今回のシリーズの中で一番鮮やかで発色もしっかりしている華やかなレッドリップです。色味自体はかなりビビッドですが、ふんわりしたブラウンマット質感なので、レッドリップも自然に楽しむことができます。引きで見るとこんな感じです。06明けしず、垣間見える種のニュアンスでシックに色づくブリックブラウン。パーソナルカラーに受けるとイエベ秋におすすめ。深みのある黄身ブラウン。黄身、深みが得意な方、イエベ秋全般に使いやすいです。06明けしず、唇の上にのせるとこんな感じです。適度にくすみ感と深み感がありますが、暗く沈みすぎないとても絶妙なオレンジブラウンです。ブラウン系にチャレンジしてみたいけれど、濃いカラーやくすみが強すぎるものは苦手という方にも使いやすいんじゃないかなと思います。引きで見るとこんな感じです。では、ここからはこちらのリップの飲食後の色持ちについてを見ていきたいと思います。まずはティッシュオフをして色移りについて見ていきたいと思います。ティッシュへの色移りはこんな感じです。発色がしっかりしているタイプですが、全然色移りが気にならないです。そしてティッシュオフ後の唇はこんな感じで、塗りたてと比較をすると若干色味がナチュラルになった感じはしますが、ほぼ変化はなくて、しっかり唇に定着してくれているのがわかります。はい、あれから飲食をして過ごしてみました。飲食後の色持ちはこんな感じです。まずこのくらいの距離で見ると塗りたてと変わらない発色の良さとふんわりと軽やかなブラウンマット質感をきちんと持続してくれているのがわかりやすいと思います。ただ近くで見るとこんな感じで唇の内側が薄く唇の輪郭に沿って色がしっかり残ってるという少しだけムラになる感じが気になりました。それでも唇の内側も完全に取れてしまうわけではないので、色持ち自体はかなりいい方なんじゃないかなと思います。カップや食器への色移りは、初めの方は結構べったり色が移ってしまうなと思いましたが、途中でティッシュオフをしたり、回数を重ねるごとに色移りは気にならなくなりました。飲食前は一度ティッシュオフをしてから使うのがおすすめだと思います。質感については、時間が経つにつれて表面のサラサラ感が強くなっていって、パサパサに乾燥するというほどではないですが、塗りたてのオイル感から比較をすると少しだけさっぱりする感じが気になる印象です。夏場には快適に過ごしてすごく使いやすい質感なんじゃないかなと思いました。はい、ではこんな感じでスックのブラウンリクイドリップを全色レビューしていきました。ふんわりと軽やかなブラウンマット質感と適度な透け感がありながらも
きちんと発色を楽しめるところや、くすみ感のあるすっくらしい大人っぽいカラーがすごくおしゃれだなと思います。気になった方はぜひチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。